come on. スライディングの傘。一生のお願いだ。魔物を捕まえるのに協力してくれ。開けた途端、あ、ジャンピングトゲだっていうのか。お前、騎士の国の王子だろ。少しは自分の力で何とかしろよ。それがダメなんだ。今まで訓練のくの字もやったことがなく、実戦は全部部下に任せていたんだよ。お前、どうやって生きてきたねん。一人息子の僕は幼い頃から過保護に育てられ、父上と母上からどんな小さなことでも褒められてきたんだ。ふむ。僕は両親や民衆の期待を裏切らぬよう、できないことでもさもできるかのようにやり過ごしてきた。うまいな。逆にバレないんだ。そうこうしているうちに僕の評価は実力に見合わぬほど高くなってね、いつの間にか後戻りできなくなっていたんだ。よくバレなかったのだね。でも今回ばかりはとてもごまかせない。あのサソリを捕らえるなんて僕には無理だ。だから力を貸してくれ。頼む。いいえ。そんなこと言わずにこの国のためだと思って頼むよ。頼む。この通りだ。音が流血しそうだから、すごい音が。三年土下座おら。そんなこと言わずにこの国のためだと思って頼むよ。頼む。この通りだ。そんなこと言わずにこの国のためだと思って頼むよ。頼む。これそろそろ通りだ。そろそろ頭から死んでるのでは。そんなこと言わずにこの国のためだと思って頼むよ。頼む。この通りだ。みんな聞いてあげるの。この音面白いんだもん。そんなこと言わずにこの国のためだと思って頼むよ。頼む。この通りだ。やめやめなのだね。ありがとう。君たちはこの国の救世主だ。死んでてない。魔物を捕まえることができたら、今度こそ虹色の枝の剣は父上に掛け合うと約束しよう。いや、これ別件やろ。また別の報酬よこせや。書簡とかよりさ、もっと実用的なさ。まだ。すまない。虹色の枝のことは本当に知らなかったんだ。この通りだ。許してくれ。これもいいできんのかな。代わりと言ってはなんだが、サマディの騎士が使う伝統的な修行道具、このボウガンを受け取ってくれ。ボウガン。このボウ、あ、宝あるやないか、ここに。おー、これ渡せよ。王様、なんでそう隠してよ。そこで渡せよ、金をよ。行こう。ジャンピング土下座。頼む。一生のお願いだ。魔物を捕まえるのに協力してくれ。ジャンピング、はい。まあでもちょっと自分で分析できてる分いいよね。分析できてるだけいいと思う。じゃあ来世に期待しよう。うん、もう仕方がない。もうここまで来たらもう仕方がないよ。16年間嘘ついてきたばっかの天罰だと思う、団長。うん、来世に期待大。あ、すごい。そんなこと言わずに、はい、この国のためだと思って頼むよ。頼む。この通りだ。ちょっと痛そう。そんなこと仕方ねえな。この国のためだと思って頼むよ。まあ、命はね大事だから、団長も嫌な気持ち、ずっとモヤモヤしたさ、なんか嫌な気持ちになるから、仕方手伝ってやれよ。
ありがとう。いや嫌いじゃないもん、言うて。君たちはこの国の救世主。なんか憎めんやつやなと思うから。絶対ええな。ジャンピングトゲが王子様がする。一緒のお願いだ。魔物を捕まえるのに協力してくれ。でもあんたちゃんと正直に自分はなんできないできない子でしたって言うんだよ。もう辛いでしょあんたそれで生きてるのなんてさ、マジで辛いよな、それで生きてるのもな。もう正直に言った方がいいよ。無理なことは無理ですとね言わないと、あんたもうずっと一人頼って生きていかなきゃなくなっちゃうから、ちゃんと言うんだよ。いいね、それだったらいいよ。まあでもね、ペコーラもね嫌です。そんなこと言わずに、この国のためだと思って頼むよ。頼む。この通りだ。そんなに、もうあんたさ、王子様の土下座でそんな軽いもんじゃないんだよ。何発も何発もやっていいわけじゃないから、マジで。何度やってんのそのさ土下座、マジで。まあでもそこまでやってもらったからな、さすがにね。みんなもね、さすがになんもね。まあでも嫌です。すみません、何とかしてください。国で枝だけもらえればいいので。頼むよ、頼む。これずっとさ土下座させられるじゃん。ずっとずっと土下座させられるってことだよね。そんなこと言わずに、そんなね、もうさすがにね、頼むよ。もうさすがにここまで頼まれたらペコーラももうすれば。オッケー、わかったよ。わかった、もう頭上げてくれ。君たちはこの国の救世主だ。何それ、公式調査によると男性プレイヤーに女性プレイヤーの方が複数回土下座させた割合が多い。どうやって調べんね、そんなん。でもうなたんでも土下座見たいタイプかも。神戸を足りよ。